薩摩明君。立憲民主党の長妻昭でございます。私からもですね、じゃあこのパネルを、立憲民主党の生活安全保障三本柱、物価高と戦う教育の無償化、着実な安全保障、この中からですね、いくつかの観点から質問をさせていただきたいと思います。まず総理ですね、一連の外交日程お疲れ様でございました。この外交日程の中でですね、この私がちょっと午前中の自民党の安全保障政策を聞いてもですね、一つ気になる点がございますので、それについての総理の認識を聞きたいと思うんですが、まずその安全保障のジレンマというのは、総理はどんなことだと捉えておられますか。内閣総理大臣、岸田文雄君。安全保障のジレンマと、その私が承知している、安全保障のジレンマは、自分の国が、軍事力を強化する、そうすると相手はさらに軍事力を強化する、結果として自分の国の脅威が増すことになってしまう、これを安全保障のジレンマだと言っていると承知をしております。長妻昭君。これは軍事の世界では、よく知られた理論でございますが、この今の観点からですね、総理のちょっと認識をお伺いしたいんですが、対中国という意味で、この安全保障のジレンマ、どういうふうにお考えですか。内閣総理大臣、岸田文雄君。対中国、中国に限らず、近隣諸国との関係を考えた場合に、安全保障のジレンマということとの関連で言うのであるならば、安全保障の世界において、さまざまな技術が進歩している等に、それぞれの国はしっかり対応しなければならないと思います。よって、軍事力の充実、安全保障分野における充実をしっかり図っていく、これは当然考えなければいけない課題でありますが、その際に大事なのは、この周りの国々にそういった取り組みを理解してもらうことであると思います。ですから、よって、この我が国が安全保障についてどのように考え、そしてその考えに基づいてどのような軍事力を強化しているか、そしてそうした考え方と合わせて、増強している中身についてもできる限り透明性を高めることによって、周辺国に理解を得ていく、こうした取り組みが安全保障のジレンマとの関係においては重要であると思っています。ですから、我が国もぜひそういったことで、周りの国々との信頼、これを高めていくことが重要だと思います。今、中国との関係ということをおっしゃいましたが、ですから中国にもぜひこの軍事力のありようについて、透明性を高めてもらうことは大事である、高めてもらうよう求めていくことは重要であると考えます。長妻昭君。その中でですね、これ、中国とは今年ですね、日中友好50周年ということでございまして、日本はですね、相当太いパイプが元よりある国でございます。先ほど泉代表からも質問がございましたが、今、総理、日本がですね、首脳外交を中国と展開する、私はチャンスなんじゃないかというふうに思うんですね。秋にはですね、重要日程として中国共産党大会がある、習近平主席が3期目のですね、共産党総書記になるかならないか、ほぼなるということではあるんですが、そう簡単にはいかないという話もございます。その中でですね、今、中国の首脳部の中には、あまりにもその習近平主席含め、ロシアに近づきすぎてんじゃないか、引っ張られすぎてんじゃないかということがですね、中枢部の中からも今、声が出始めておりますので、総理ですね、その首脳外交をですね、中国と、するとここでは言えないと思いますので、その模索してみると
ロシアにですね、あまりにも引きずられすぎないように、まあ、一定程度ですね、こちらの方に戻していくような、そういうようなことも含め、安全保障のジレンマ、おっしゃったようなことも含め、首脳外交を展開する、それを模索していくと、こういうことは今、日本にとって本当に必要だと思うんですが、いかがですか。内閣総理大臣、岸田文雄君。中国との関係については、先ほども議論になりましたが、我が国としては、この中国との関係において、主張すべきことは主張し、そして、大国としての責任をしっかり果たしてもらうように働きかける、一方で協力すべき課題については協力を行う、こうした建設的な安定した関係を築いていく、これが基本的な考え方です。昨年就任直後に日中首脳電話会談を行った際にもそうした考え方を伝えております。そして首脳会談ということにつきましては、今おっしゃるように具体的な予定はありませんが、ぜひ中国との間において意思疎通を図ること、首脳のみならず各レベルで意思疎通を図る、対話をする、こうした姿勢は大事であると思います。今年おっしゃるように日中国交正常化50年という節目の年を迎えます。こうした節目の年でもあることを考えても、対話、意思疎通、これは大事であると考えます。長妻昭君。これ、ちょうどですね、林外務大臣が日中友好議員連盟の会長をされておられたと、かつて一緒に中国に行って、胡春華さんとも会ったりですね、新しいリーダー、今、副首相になってるんですかね、そういういろんなチャネル、大きいパイプがありますので、これ、絶やさ、今ちょっと耐えつつあるという話を聞いて、非常に心配してますのでですね、ぜひ台湾の問題もありますので、きちっとしたパイプの中でですね、対話外交を引き続き強化してほしいということもお願い申し上げます。そしてですね、新型コロナ対策に入りますが、その前に首相、岸田首相はですね、4回目は打ちますか、ワクチン。内閣総理大臣、岸田文雄君。はい、私も3月の初めに3回目を打ちましたので、専門家の判断によって、定めた時期が来たならば、打ちたいと思っております。長妻昭君。一定のですね、対象、今回の対象は狭められてますけれども、私も打ちたいと思いますし、対象の方はですね、ぜひ打っていただきたいと。まだ政府の中にはですね、もうコロナが終わったやに取られるような発言も出てますけれども、まだまだですね、非常に高い水準でですね、感染者が出てますので、注意が必要だというふうに思います。その中でですね、気になるのは、今総括をする会議が政府の中で開かれておりまして、ちょっとこれも漏れ聞こえてくると、岸田内閣のコロナ対策は素晴らしいと、自画自賛するような中身がですね、どうも並んでるようだということなんですが、これ、思い起こしていただければと思うんですが、これ、コロナウイルスでですね、お亡くなりになった方の累積の数、今月の5月ですね、とうとう3万人を超えてしまいました。で、この今年に入って1万人以上お亡くなりになったんですが、これ、3ヶ月で1万人を超えるということとなりましたが、その前の1万人は10ヶ月かかってたということで、相当早いスピードでございます。そしてですね、警察が取っているこの自宅等で亡くなって、不審死の可能性がある、検視をされたようなコロナ陽性者がですね、今年に入って1000名ほどいられるということで、単純に考えると、10人に1人ほどの方はですね、医療的ケアが受けられずに、あるいはそれ以上かもしれません。そういうような状態でですね、お亡くなりになった可能性があるんじゃないかと、私は強く思っておりまして、その中で、
自宅放置死遺族の会というのも結成されてですね、そこも活発に活動しているんですが、要は重要なのはですね、自画自賛で終わらせるんではなくて、これ総理に、これ散々他の委員会ではもう議論している話なので、なかなか埒が明きませんから、総理のところで、決断していただきたいんですが、この1万人お亡くなりになった方の中でですね、その実際医療的ケアが受けられずにお亡くなりになった方はどのくらいおられるのか、何人に1人ぐらいなのか、そしてその教訓は何なのか、何が原因なのか、すべて1人、完全にというのは難しいんでしょうけれども、できうる限りですね、調査していただきたい。今までも2回ほどですね、そういう調査があったんですが、これはただどういう状態でお亡くなりになったかだけの羅列なのでですね、医療的ケアがなぜ受けられなかったのか、その教訓、これこそがですね、私はあの教訓をきちっとですね、胸に刻む総括会議の大きな狙いだと思うんですが、総理、ぜひそれを指示していただきたいと思います。いかがですか。内閣総理大臣、岸田文雄君。まず、この新型コロナによってお亡くなりになられた方がおられる、政治は結果責任でありますから、そういった方がおられる以上、これは政治として重く受け止めて、責任を感じなければいけない、これは改めて申し上げるまでもないことだと思います。その上で、おっしゃったように、自宅でお亡くなりになられた方については、警察をはじめ、いくつかの機関でこれ、調査を行っていると承知をしております。ただ、その、適切な医療が受けられなくないことによって、亡くなられた方の数の把握というのは、実際そう簡単ではないということを聞いております。なぜならば、この入院中の方、あるいは高齢施設に入所されている方で亡くなられた方、これは高齢者の方が、高齢者の感染者の方が多かったということで、そういった場所で亡くなられたというケースがある、さらにはこの基礎疾患の悪化等の影響で、重症の定義を満たさないで死亡された方もあるなど、これ、適切な医療が受けられなかったことによって死亡されたという方を限定するというのは簡単ではないという報告を受けています。ただ、実態を把握するということは大切なことであり、先ほど委員の方から有識者会議において、自画自賛だなどという話がありましたが、決して有識者会議においてもそんな議論ではなくして、すでに3回ほど議論をお願いしていますが、医療 の司令塔機能の議論ですとか、あるいは感染症法の在り方ですとか、医療提供体制の確保の問題ですとか、こうした中長期的な課題についてどうあるべきなのか、こういった議論を今、お願いしており、この交渉した議論を引き続きお願いしているというのが現状であります。こうした議論もぜひしっかりと進めていただきながら、この中長期的な課題にはしっかり取り組んでいきたいと考えております。長妻昭君。ちょっと今の話をお伺いしていると、ひと事に聞こえるんですね。これ、私は今年ですね、1万人以上の方がお亡くなりになったのは、間違いなく人災の側面が大きいと思ってるんですよ。これなぜかというと、司令塔機能をあれだけですね、去年から作ってほしいと、首相官邸に設置をしてですね、全国の医療資源をですね、過不足なくですね、配分するような、そういう役割を担ってほしい、再三再四、立憲民主党は要望をしていたにもかかわらず、結局6月までやらないと、つまり来月までやらないと。いうことで検討でずっと来てしまったと。で、来月、それをまとめるということなんですね。非常に遅すぎるんですよ。で、この健康危機管理庁っていうのも、これもなんか立ち消えになってるんですかね、総理の公約でありますけれども、だからいずれにしてもですね、そういうその空白の今年のですね、お亡くなりになった方々の要因を分析していくと。いや重症化としては扱われてないから、
それは分からないと、分からないじゃなくて、なぜじゃあ重症化、お亡くなりになったのに扱われてなかったのか、どういうことだったのか、それはいろいろな課題があるのか、あるいはそれはまだ知見が、科学的知見が十分じゃないからですね、それができなかったのか、人の命がですね、相当数失われてるわけですね、相当医療が逼迫する速度が速かったわけですよ、我が国は、他の国に比べてですね。そういう意味では教訓を得るためにも、それをきちっとですね、分析していただきたいということを総理に強くお願いするんですが、それはよろしいですね。内閣総理大臣、岸田文雄君。先ほど申し上げたのは、先ほど申し上げたさまざまな事情があるからして、直接新型コロナが死因であるかどうか、それを確認するのが難しいケースもあるということを申し上げたわけであります。ただ、このコロナとの戦い、これ3年目に入って、今、ぜひ、今、平時への移行期間ということで取り組みを続けているところでありますが、その過去を振り返りながら、将来のこうした感染症との戦いに備える意味からも、実態を把握し、検証していく、こういった姿勢は大事であると思っております。長妻昭君。一言、姿勢じゃなくてですね、ぜひやっていただきたいと思うんですね、総理ね。うなずいていただいてるんで、ぜひお願いしたいと思います。本当に浮かばれないですよ、お亡くなりになった方は。完璧に一人ずつ全部完璧に調べろって言ってるわけじゃないんですよ。今、調べてないわけですから。これから第7波だってですね、相当数激しいのがやってこないとも限らないわけですから、ぜひ、司令塔機能が後手後手になったわけですから、よろしくお願いしたいと思います。次に先ほども泉代表からありましたが、年金の件でお尋ねをしたいと思います。ちょっと総理に個人的なことをお尋ねするんですが、総理は老後の生活は心配でございましょうか。内閣総理大臣、岸田文雄君。はい、老後について確たるものがあるわけではありませんが、今はまず、今の職責に専念しております。その努力をしながら老後についても考えていきたいと思っております。長嶋昭君。なんかあんまり心配してないような感じですけど、確かに我々国会議員は日々のお給料というのはですね、本当に恵まれたものをいただいていると、全部税金でございますけれども、ただですね、本当に大変な方が多いんですよ。私もですね、多くの方から相談を受けます。この前も自殺未遂をされた高齢者、年金のことでですね、将来を悲観されたということで、本当に命がけの相談ですから、こっちも真剣に相談に乗るわけでございますが、本当に大変な状況が今あるということをぜひご理解いただきたいんですね。恵まれてる方はですね、いや老後を楽しんでる方も多いんですが、そうでない方相当多いんですよ。私も調べてちょっと改めてびっくりしたのは、日本の公的年金をもらってる方ですね、老齢年金、これですね、10万円1ヶ月10万円以下の方が半分近くおられるんですね。受給額が相当ですね、低い水準に今なっております。で、我々もですね、年金問題については取り組んでまいりまして、例えば消えた年金問題では、おかげさまでですね、今現在で1575万人の人の記録が戻りました。日本国民10人に1人以上、2記録戻った方もおられます。戻った年金額が 2.8 兆円も戻りました。これは65歳から受給した場合の回復総額、障害額という金額なんですが、そして、我々が取り組んだのは、基礎年金の国庫負担をこれまで3分の1だったのを、これ2分の1に上げました。税金を基礎年金に半分今、投入してます、安定化のために。そして年金はですね、延べで25年、かけないと、1円ももらえなかったものがですね、10年でいいということも我々の時やりました。そしてちょっと呆れたのは、総理が先ほど泉代表からの質問でですね、今の物価高の年金対策、何があるんだと聞かれたときに、年金生活者支援給付金がありますと、これ、答弁されたんですが、これ、
我々の政権の時に、民主党政権の時に作った、もうずっと続いている低年金の方、今800万人程度を受けているものなんですよ、これ。ずっと続いているものなんです。物価高の話じゃないんですね。しかし、そういう対策をした後ですね、自民党の方がいわゆる年金カット法案ということで、まあ、物価が上がってもですね、年金が上がらないこともあるような、今回その制度が発動してですね、本当に大変なことになるんではないかということなんです。そういう意味では、これが分かりやすい表なんですが、4月に発表がございました。まずは政府が発表したのは、消費者物価指数は総合で、年金は総合を採用するので、2.5% アップしたわけですね。で、同じ4月から年金改定率が、自民党が作ったこの与党の年金カット法案といわれるものでですね、物価が上がっても、マイナス 0.4% も下がってしまうと。で、これはですね、今まだご存じない方が多いのはなぜかというと、年金が振り込まれてないんですね。6月の15日に4月分、5月分の2ヶ月分が口座に振り込まれると、まあ、いうことで、その時にこれだけ物価高なのにと、先ほど泉代表も一世帯のですね、物価高での上昇金額を示しましたけれども、それにダブルパンチでですね、そういう対応を、そういうことが発生をすると、そして総理もですね、手をこまねいていたわけではなくて、3月15日、今年ですね、茂木さんなどの自公の要望を受けて、官邸にですね、5000円を差し上げようと、年金受給者に。で、総理もしっかり受け止めて検討したいと、前向きだったんですが、これがですね、なしになったということなんですね。で、結局ですね、これについては何をするのかというと、先ほど泉代表の答弁でも、まあ、去年のいろいろなコロナ対策を羅列するだけ、あるいは民主党政権の時の対策を言うだけだったんですが、これ、総理ですね、一時的に、テンポラリーに選挙前にですね、お金を配るみたいなことではなくて、物価が上がった時ですね、年金受給者、まあ、それ以外の対策ももちろん今、やられてると思いますが、今回の抜けている年金受給者に対して、一定の年金額よりも下がる、つまり生活ができない、できにくくなるような方々にですね、上乗せするような、そういう制度をですね、ぜひ創設をしたいと思うんですね。この年金の制度にですね、一定程度金額を上乗せするような制度、そういう制度を作るというような必要性というのは感じておられませんですか。内閣総理大臣、岸田文雄君。まずご指摘 の年金額が引き下げられるという仕組みについては、委員はもう十分ご案内のとおりかと思いますが、将来のこの世代の負担が過重にならないために、給付と負担のバランスを確保していく、持続可能な仕組みにするということで設けられた制度であります。ですから、その制度に基づいて、この給付額を決定すると、ご指摘のように金額が下がってしまうということであります。ですから、従来から用意されているさまざまな支援の仕組みもしっかりと用意をし、そしてその上で、今回、原油や原材料の価格高騰に対して、総合緊急対策をしっかり用意をし、あらゆる方々、これはエネルギー、原材料、影響を受けるわけですから、そうした支援を政府として用意をしている、こうした形で、年金生活者の方々も含めて、生活を支えていこう、こういった方針を示させていただいている、こうしたことであります。長妻昭君。でも総理ですね、物価高において、高齢者の年金がこれ下がる、で物価が上がるということについての対策は、今回の補正、ないわけですよね。ないわけですから、聞いてるわけですね。で、ちょっと高齢者を取り巻く課題、これもですね、ぜひ認識していただきたいんですが、今後、基礎年金の実質価値が3割減る見込みになってます、所得代替率。
で、今申し上げた物価が上がっても年金が上がらないこともある賃金スライドが入りました。これ自民党によって、自公によって成立させてしまったんですが、せっかく我々が上乗せ年金を民主党政権の時に作ったにもかかわらずですね、そして先ほど冒頭申し上げました公的年金、半数近くが月額10万円以下、65歳以上の月額10万円以下が 46% おられると。で、高齢者5人に1人が今、1人暮らしになっています。東京は4人に1人。で、高齢1人暮らしの女性は相対的貧困率 46%。まあ、大体貧困線は生活保護基準と似てますから、大体半分ぐらいの1人暮らし、高齢女性がですね、収入で言えば生活保護並み以下ということになります。で、高齢1人暮らしは3人に1人が持ち家がないと。東京は2人に1人が持ち家がないと、これ、家賃が発生するんですね。で、高齢者のうち認知症が5人に1人、2025年推計、今現在7人に1人ですけれども、これ、大変なことになってるんです。で、お子さんたちもなかなか頼れないと、お子さんたちもですね、いろいろな事業が大変になって、親の面倒を見るというような金銭的な余裕もないというようなことに、本当になってるわけでですね。これ年金制度をですね、少しこの上乗せするような、本当に年金で生活できない方についてですね、そういう仕組みをですね、議論するということが、これ、与野党でですね、我々も含めて議論するということは必要だと思うんですが、総理、いかがですか。内閣総理大臣、岸田文雄君。まず委員ご指摘のように、年金生活者の方をはじめ、今の厳しいこの経済状況の中でご苦労されておられる、そのことに思いを巡らすこと、これは政治の立場から大変重要だと思っています。そうした中で、こうしたこの年金生活者の方々をはじめ、困窮者に対する支援ということで、4月末に13兆円の総合緊急対策を用意いたしました。これについては、予備費を機動的に使う形で、まず発動をする、こうした取り組みを今、進めています。加えて、この補正予算においても、このガソリン、燃料費等の激減緩和措置を、について、しっかりと9月まで延長する、こうした取り組みは、この立場を超えて、この生活を支える上で大変重要であると思っています。昨年からの政策と合わせて、こうした年金生活者の方々にも、しっかりとこうした政策を享受していただき、そして生活を支えていただきますよう、政府としてしっかりと取り組みを進めていきたいと考えております。長妻昭君。これ、今、日本の高齢者含め、セーフティーネットがボロボロになっているというふうに思うんですよ。やっぱりこの特に年金、これの下支え機能強化っていうのは本当に大切です。で、やっぱりいろいろもう自分は死にたいという高齢者の方々多くおられて、相談にも乗ってるんですけれども、で、私が申し上げるのはですね、それは本当に生活できなくなったら、生活保護というのがありますというふうに申し上げるんですが、多くの高齢者の方はですね、いや、それは考えられないと、特に小耳に挟むのは親族にバレてしまうと、これはもう死ぬほど嫌なことだと、だからそれは受けない、受けられないという方がもうほとんどなんですよ。総理、これ、総理、今、親族紹介、扶養紹介っていうのは、どの、例えば子どもとかですね、どこまで、通知がいく可能性があるかご存知ですか。内閣総理大臣、岸田文雄君。配偶者、直系血族、兄弟姉妹、それに加えて特別な事情がある場合には、三親等内の親族、このように対応していると承知しております。長妻昭君。これですね、本当に世界調べてこんな国はあんまりないんですけど、孫まで行っちゃうんですね、行く可能性があるんですよ、ひ孫まで行く可能性があるんですよ、通知が。
私もホームレスの方と実際雨風しのいでおられる方に声をかけてお話聞くんですが、で、まあ、ある程度打ち解けたときになぜ生活保護を受けられないんですかと聞くとですね、この前聞いた方は、いや生活保護を1回受けたらちょっと親族に通知が行って呼び出されて、お前何やってんだと、こんな生活保護なんか受けてと怒られて、1回ちゃんと家にアパートに住んだんだけどまた怒られたんで、抜けて生活保護で、また同じ場所でホームレスされておられる方もおられるわけですね。これ深刻なんですよ、本当に日本のこの高齢者の問題はですね。で、じゃあそういう方はどうなるかというとですね、これ私はですね、ちょっといろんな方から相談を受けて最近本当に思うのは、消極的自殺っていうふうに私は思わざるを得ないんですね。これじゃあこれをちょっと出していただくと、今全国の孤立死者、1年間に自宅で発見されて、自宅で死亡されて発見までに2日以上経過した方、26,821人、これ日政基礎研究所のデータなんですね。これは2011年の東京都データを基づいて全国を推計したというものなんですが、これ高齢者でよく聞くのは、お金もないので病気になったけれども医者に行けないと、多分重い病気だと思うけれども、生活保護も受けたくないからこのまま死んでしまおうというようなケースが非常に多いんじゃないか。これは年代は関係なく孤立死者推計ですけれども、だいたい他のデータを見ると7割8割が高齢者と言われております。この人数は年間の自殺者をはるかに上回る人数なんですね。総理、こういうようなことに鑑みて、やっぱり中核であるこの年金についてですね、ちょっと増強していくと。これイギリスではペンションクレジットっていうのがあります。で、フランスでは高齢者連帯手当、ドイツでは基礎保障、アメリカでも所得保障というのがあって、これは高齢者のですね、金融資産を調べるんですね。資産を調べて簡易的なミーンズテストをしてですね、そして税で上乗せをすると、生活できない方。日本はいきなりフルスペックの生活保護しかないんですよ。でもそれも親族紹介とかハードルが高いということで、これ総理、そういう制度をですね、創設するような与野党協議いたしませんか、どうですか。いやいや総理、与野党協議、まず厚生労働省、ちょっと待って、与野党協議の話です。いや、いいです、与野党協議の話を総理に聞いてます。はい、内閣総理大臣岸田文雄君。はい、年金につきましては、先ほど申し上げた持続可能な制度を維持するという考え方は大事であり、政府としては今の方式を大事にしながら年金の運用を考えていきたいと思っています。ですからそれに向けて、さらにさまざまな生活支援を用意する、必要なものは用意する、こうしたことで総合緊急対策等を用意しているというのが政府の立場であります。この年金そのものについて与野党で議論をするというご提案かと思いますが、政府としては今申し上げた方針で、国民の生活をしっかり支えていくつもりであります。長妻昭君。そしたらせめてですね、この今政府はですね、これびっくりするんですが、孤独死の人数っていうのは把握してないんですね。総理、これ孤独死の人数っていうのを把握すると、孤独担当大臣作ったんでしょう。しかも孤独担当大臣がいるのに、その全く推計値もないというようなことなんで、ぜひ前向きにですね、全国の孤独死、これを調査するということをおっしゃっていただいて。国務大臣野田聖子君。ご指摘の孤独死に関しては、東京都など一部の自治体において、自宅住居等で亡くなった方に関する統計を作成していること、またこれをもとにした民間の推計があるということは承知しています。
ただその定義や考え方の言い方がさまざまになっています。で、政府としては人々が現に抱えている孤独感や孤立の状況に関する全国的な実態の把握に努めておりまして、これを踏まえて孤独・孤立対策の各施策を政府一丸となって進めております。そうした中で、今、委員ご指摘の孤独死の数については、その定義とか、どのように工夫して調べることができるか、孤独・孤立の実態把握の一環として、よく研究したいと思います。長妻昭君。よく研究ということなんですが、これ、孤独死何人いるかぐらい把握するのは当たり前だと思いますね、政府で。総理、いかがですか。内閣総理大臣、岸田文雄君。はい、ご指摘の孤独死の把握については、東京都など一部の自治体が、こうした統計を作成している、さらには民間において推計が行われている、こうした現状にあるということを承知しておりますが、今、野田大臣から答弁ありましたように、そもそも定義を明らかにするところから始めなければならないと思います。定義を明らかにした上で、実態を把握していく、こうした取り組みは政府としても進めていきたいと考えます。長妻昭君、ぜひ実態を把握するために数をですね、調査していただきたいと思います。そして次にですね、この、年金はこれ諦めずに要請してまいりますが、やっぱり年金といえば、やっぱり少子化を反転させないと根本解決にはならないということなんです。で、総理は先ほど泉代表とのやり取りもありましたが、子育て予算倍増とおっしゃって、おられます。子ども政策に関する予算倍増と。で、これちょっとお伺いするんですが、総理、じゃあ、倍増の期限はなんかおっしゃらないんですけども、じゃあ、倍増、今現在はいくらですか。子育て予算。ちょっと待って、いいか。はい、内閣総理大臣、岸田文雄君。いや、総理、ちょっと待ってください。総理が2倍って言ったんだから、いや、ちょっと待ってください。ちょっと委員長、ちょっと待ってください。総理の定義の、総理は子ども政策に関する予算を倍増って国会でおっしゃってるんで、この子ども政策に関する予算、総理の定義です。いや、まず数字をね、はい、数字をまず申し上げます。子ども政策に関する、関係する予算としては、今、さまざまな整理があるんですが、例えば令和3年度ですと、少子化社会対策大綱に基づく少子化対策関係予算は、当初ベースで約6兆円で、子ども若者育成支援推進大綱に基づく子ども若者育成支援施策関係予算は、当初ベースで5兆円で、今、ご審議いただいています子ども家庭庁、これのもし成立の暁には、法律事務の移管に相当する4年度の予算として、およそ 4.7 兆円となるところです。総理の定義どうぞ。はい、じゃあ内閣総理大臣岸田文雄君。はい、今、野田大臣の方からご答弁させていただいたように、現状においては、子ども予算ということで、さまざまな整理があります。少子化対策関係予算、あるいはこの子ども若者育成支援施策関係予算、それぞれ6兆円、5兆円という数字を示させていただきましたが、こうしたものについて、ぜひこども家庭庁において、子ども予算として必要なものをまずしっかり整理した上で、そしてそれをどこと、社会全体の中でどこがどう負担するのか、この整理を行おうということを申し上げさせていただいています。ですから、今の整理は、今申し上げたとおりでありますが、新たな整理の中で予算を拡充して、結果としてトータルいくらになるのか、これを国民の皆さんにお示しする、これがこれからのプロセスであると思っています。ちょっとこれ、信じられないんですね、これ、国会というのは言論の府ですから、2倍とおっしゃってるんだから、言葉遊びじゃないですよ、これ、国会ですから。これ、いくらかわからない、5兆か6兆っておっしゃいましたか、それも精査をする、あるいはプランの中で出させるっていう、じゃあちょっと具体的に聞きますと、例えば出産育児一時金、これは倍増の中に入ってますか、総理。内閣総理大臣、岸田文雄君。出産育児一時金については、
現状42万円程度となっていますが、これは先ほど申し上げましたように、しっかりと整理をした上で、この予算について考えていき、負担も考えていかなければならないと思いますが、私自身、この政策は子ども政策にの中に入ると認識をいたします。長妻君、そうすると出産入るということは、出産育児一時金は倍にするというのはいつ頃をめどですか。内閣総理大臣岸田文雄君。すべての項目を全部倍にするということは申し上げておりません。先ほど言いましたように、必要な政策、これをしっかりと整理し、そして積み上げた上で、その財源について、社会でどのように負担をするのか、それを整理をし、そして結果としてトータルの予算がいくらになるのか、そのトータルの予算について、倍増を目指して努力をしたい、そういった考え方をお示しさせていただいております。長妻昭君。そうすると、トータルで倍ということですね。例えばじゃあ、児童手当は、その子ども政策に関する予算に入りますか。はい、よろしい、内閣総理大臣、岸田文雄君。はい、先ほど来申し上げているように、改めてどの政策を、この子ども政策として取り上げるのか、これは整理しなければいけませんが、おっしゃるように児童手当については、その中に入ると私は認識しております。長妻昭君。そうすると、それをトータルで倍にするということなんです。そうすると、範囲ですね、どの子ども政策に関する予算というのは何が入るのか、スタートラインは何兆円なのか、これはいつまでに決めるんですか。国務大臣野田聖子君。今衆議院経て参議院でご議論いただいていますこども家庭庁、この設置法案が成立次第速やかにその子ども家庭庁の下で今総理がおっしゃったように体系的に必要なものをこう整理してお示しをするという運びになっています。そうすると大体いつですか。いつ頃までですか、目処として。内閣総理大臣岸田文雄君。子ども家庭庁のスタートは来年4月を目標に今その国会のご審努力をしておりますので、その発足後その作業に入ります。それ以降について詳細は今申し上げることはできませんが、できるだけ早くそういった作業は進めたいと思います。長妻昭君。来年ということですか。来年以降ということですか。これ総理ですね、総理さっきおっしゃってませんでした、少子化は国の根幹を揺るがしかねないと。これ喫緊の課題なんですよ。国の力っていうのはもちろん軍事力も必要ですけれども、やはり産みたい人が子どもを産めると、人口というのも重要なんですよ。でこれ日本はですね、家族関係経費が先進 OECD37 カ国26位ですよ。少子化が最も進んでいる国なのに、対策費が26位で、これを増やすとですね、この次のパネルですけれども、出生率上がってくるんですよ、総理。これはいろんな学者の方がおっしゃっておられますけれども、出生率は今、37カ国中34位ですよ。で出産費用もですね、先月、民間団体がアンケートすると、9割の出産する方が一時金では不十分だとおっしゃってるんですよ。出産費用ぐらいこれ、ただにしないと、少子化なんかこれ、対策できないですよ、総理。なぜそういうところにお金をですね、迅速にかけないのか、倍増っておっしゃってるのはですね、これ、総理、撤回するんですかね、これ、いろんな倍増言ってますよ、子育て若者世帯所得の倍増。資産所得倍増プラン、倍増っていうのはこれ忘れちゃったのか、言葉の遊びなのか、これ本当にですね、日本の将来がかかってると思うんですよ、特に一番上。これは撤回しないっていうんだったらば、ぜひですね、いつ頃じゃあ工程表を出すのか、範囲を決めるのか、目処ぐらいおっしゃってください。内閣総理大臣岸田文雄君。まず、
と、少子化は国の根幹に関わる喫緊の課題である、それまで放置するのかというご指摘がありました。そんなことは申しておりません。先ほど言いました、出産、育児一時金につきましても、今現状42万円のこの現状に対して、ぜひ充実を一歩一歩進めていきたいと思っています。先ほど申し上げましたのは、こども家庭庁の下で、この子ども政策を真ん中に据えて、そして司令塔機能、これを作って、全体をしっかりと整理しようということを申し上げています。個々の政策を、それまで何も進めないということは申し上げていない、一つ一つ政策は前進させていきたいということを申し上げております。いや、これですね、長妻昭君。これで最後にしますが、これ自民党の方もですね、少子化対策と言ってて、出産費用がですね、9割の方が一時金じゃ足りないとおっしゃってると、出産費用をせめてですね、無料にすると、このぐらいできないんですか、総理。おかしい。で、教育の費用ですね、教育の費用についても、これが重荷になって、子どもを産むのを我慢されてるという方が多いんですよ。経済的理由がトップなんですね、理由の。で、倍増といってもまだ範囲も決まってないということで、じゃあこれで最後の質問にしますけれども、じゃあ来年中には範囲を決めるんですか、倍にする、いくらからいくらという出発代、発射代を決めるんですか、来年中には。はい、よろしいですね、内閣総理大臣、岸田文雄君。だから先ほどで申し上げたことを整理させていただきますと、個々の政策、出産育児一時金をはじめとするさまざまな子育て、あるいは少子化対策の政策、これは着実に進めてまいります。で、先ほど申し上げたのは、司令塔機能として、子ども家庭庁が全体をまとめるのについてのスケジュールを申し上げています。この一つ一つの政策は着実に進めながら、全体を司令塔機能と発揮しながら、子ども家庭庁にまとめてもらい、そして予算の充実につなげていきたいと思っています。いや、これ、私もですね、充実しますっていうんだったら、こんな質疑しないですよ。2倍にするって総理がおっしゃってるわけですから、そんな言い訳通じないですよ。本当に2倍にしてください、総理。で、ぜひですね、理事会で検討して、いつまで2倍にするのか資料出させてください。よろしくお願いします。はい、理事会で協議します。この際、江田健司君から関連質疑の申し出があります。泉君の持ち時間の範囲内でこれを許します。江田健司君。